有言実行できてよかったです。もう本当に日本からパワーを送ってくれる、応援してくださる皆様への感謝の気持ちと楽しむ気持ちでレースに臨みました。香港の選手とカザフスタンの選手がいい走りをしていたので、彼女たちといい戦いができたら楽しいなと思って、その通りの走りになったと思います。世界選手権では金メダルを狙いに行きます。Adiós. Adiós.